ゾルゲ事件からわかるように、諜報戦で日本はやられっぱなしだったと言って差し支えあるまい。そこで危機感を抱いた陸軍が創設したのが陸軍中野学校だった。創設は日米が緊迫し始めた1938年である。東京の中野に開設され、目的を秘匿するため単に中野学校と名付けられた。中野学校に制服はなく、教師も生徒も私服で授業をした。生徒のほとんどは士官学校卒業生ではなく、シャバを経た軍人の士官学校である予備士官学校の学生から集めた。初代の校長を務めたのは秋草俊という陸軍少将である。しかつめらしく構えた写真しか残されていない陸軍将官とはおよそ異ない。商人という風貌である。秋草は生徒に言った。自分は天皇のために死のうなどということは考えていない。日本国家のためでさえない。強いて言うなら日本民族の生命のためだ。秋草俊は陸軍士官学校の第26期卒で、軍人を志したのは格別な動機があってのことではないらしい。日露戦争直後の軍人ブーム時代だから、放っておいても軍には優位の青少年が集まった。平時なら銀行員や芸術家や学者になってもおかしくない才能の持ち主も混ざっていた。秋草もその一人だった。1933年にハルビンと組む機関補佐官となり、ロシア人スパイをシベリアに投入したり、ロシア語パンフレットを作成。現地で散布したりして実績を残した。こうしてハルビンで数々の大仕事を果たした秋草の次の仕事は諜報の専門家を養成する学校を創設することであった。ここで一人の軍人をご紹介しなければならない。アメリカ国務長官が欲しがった男と言われる謀略の天才岩倉秀夫陸軍少将である。岩倉は日露戦争に勝利をもたらした明治期の情報将校のレガシーを引き継ぐ能力を持った人材であった。今では陸軍省内に特別の諜報機関が設けられたり中野学校が設けられたりしたことは、これはいずれも岩倉の発想によるものであるという定説ができた。秋草と岩倉が軍歴で最接近したのは陸軍中野学校創設期の約4年間であった。秋草は30期の岩倉の4年先輩であったが、陸軍大学校を出ていなかったため学歴社会の軍部では陸大卒エリートのいわゆる天保戦組の岩倉に比べれば出世が遅れた。しかし彼は実戦面での功績があったため岩倉に大きく引き離されることはなかった。秋草が岩倉をどう評価していたかの資料は見当たらない。一方岩倉は秋草に対し当時大祖諜報のベテランとして有名と紹介しつつも非常に常識に長けた人との短評しか残していない。秋草は陸軍行政の中枢で能力を発揮していた岩倉の敷いた路線に従ったが中野学校の組織と教育を基礎づけ軌道に乗せた点では岩倉以上の創設期の最重要人物である。そんな中野学校の入学者としてどのような人材が求められたのか。同一環境下で長期にわたって集団行動をすると同一の思考が埋め込まれ人間は職業的にワンパターン化し社会の変化に対応する柔軟性がなくなりがちである。軍隊生活はその最たるもので軍内部では民間人を地方人と蔑む偏境さが強かった。職業軍人は広く他の職種の人々と交流しようとする社会的な姿勢や柔軟性に欠ける。長年浸透した軍人衆は消しがたいため工作者として正体を隠しきれない。ちょっとした風体や所作でその人物が日本の軍人であることが見破られる。秋草自身は参謀本部に入るまでの関東軍時代ソ連や欧州でほとんど軍服を着ないで大層インテリジェンス工作で実績を上げていたため私服で工作にあたる自由人的理想の効率の高さを認識していた稀な人物であった。彼は天保戦組でなかったためにエリート特有の独善的パーソナリティに染まらなかった。そのため創立時の入学者として予備士官学校や幹部候補学校での人材を求めたのであるがそれは創立者としてユニークで優れていた点の一つである。岩倉によれば600人が応募したという。30倍の競争率である。中野一期生が試験官から浴びせられた口頭諮問には女は好きか好きになった女に上司を迫られたらどうする黒字の紙に墨で字が書いてあるどうすれば判読できるか待合室のテーブルの上に置いてあった品物の名と状態多いこういう疑問も混ざっていたという。全員が私服で頭髪は長く伸ばせと命ぜられ教育は兵営生活で身についた軍隊式動作や話術の矯正から始まった。午前中は一般学科午後は秘密戦使用の術科夕方からはフリーで外泊もかという自由な生活に学生たちは最初戸惑ったようだ。学校というより塾の規模だから規律も規風も学生の自発性に任せようというのが天性の教育家である秋草の方針だった。学科において秋草は日露戦争時に欧州で広報各欄に当たり隠れた意向を立てた明石元次郎大佐の副名称を生徒たちに教え込んだ。全欧州に散在する反露勢力を糾合して帝政ロシアの内部各欄を行いロシア軍の極東転用を牽制し継戦意志を失わせようとしたのが明石工作の狙いであった。藩として仰ぐにこれ以上の教材はない。壇上に立った秋草は声を跳ねまして明治38年12月28日明石はくたびれた背広姿で一人焦然と新橋駅へ降り立った。迎えたのはこれも私服の児玉大将のみであったと語りこうは語らず世界のどこに果てても知られない報われざる任務に就くそれが秘密戦士たち諸君の運命だと説いた。秋草は少人数のセミナー形式で寺子屋的な環境で講師にわたって学生に接した。
一期生の伊崎清太は我々学生の間ではアキさん、福ちゃんと呼ばしてもらっていた。外で一緒の時は社長さん、専務さんという具合に呼んだと親しみを込めて回想している。秋草は所長就任前に体操インテリジェンス工作の厳しさを体感し、それに耐えうるインテリジェンス的性格と能力の習得を学生に求めた。そのためには物欲、名誉欲を捨て国家のために献身する秘密工作員としての人格を修練しなければならないと思っていた。そのソフトな姿勢の背景には情報謀略的人格の修練という秋草の厳しい指導目的があった。学生に秋さんと呼ばせ自由な議論をさせたのは堅苦しい行動から抜けさせる狙いからであった。さらに陸軍中野学校における教育内容の特徴的なことの一つとして天皇についての議論が挙げられる。当時の軍隊内や一般国民に対しても公告士官が絶対であったが、陸軍中野学校では天皇についての議論が許されたという証言がいくつもある。当時としては驚くべきありえない出来事であったが、タブーに属した天皇や国体について学生に自由に論議させていた。戦争末期においても民間ではタブーだった。日本は降伏すべきか玉砕すべきかといった論議を教官と学生の間で話し合ったりするなど、その自由さは異例であった。適正語たる英語使用の自粛も全く行われず、むしろ諜報能力を要請する関係から外国語の技能は必須であり、英会話することを推奨された。一般の軍隊では許されなかった論議が中野校内では許されたのは、中野キャンパスという極限した空間で密封できるとの自信があったからであり、一種の兵技演習として施行させるためでもあったのだろう。対英米戦争の開始は秘密戦の局面にも変化をもたらした。世界を敵に回した形の日本に情報拠点を広げる余地はなく、大幅に増員された中野出身者の活動部隊はアジア太平洋の占領地周辺に狭められた。秋草は激戦場およそ2か月の2年半を過ごし、関東軍情報部長に起用された。ハルビンと組む機関長の後進だが、一生をかけてきた体操情報の最高ポストに座ったその時、日本は全面崩壊の淵に立っていた。そして1945年8月9日、極東ソ連軍は怒涛の勢いで満州へなだれ込んだ。着任以来、秋草とハルビン機関はソ連の参戦を必死と見て、その時期を確認するのに全力を挙げていた。しかし8月末か9月だろうとの予想は外れて、関東軍は結果的に奇襲される。原爆投下で日本の降伏近しと慌てたソ連が参戦の予定を早めたからでもあった。28日ソ連軍はハルビンの町へ入り、すぐに峻烈な特務機関狩りが始まった。大物であった秋草は特別機に乗せられて本国へ連行された。シベリア送りとなった関東軍特務機関関係者には消息を絶ったまま生死の知れぬ人が少なくない。秋草についても処刑、虐待し、国史と機関車からの不確かな伝聞情報が乱れ飛んだが、1949年3月頃、モスクワ郊外の監獄で病死したというのが事実のようだ。その直前に見かけた人の話では、かつて24巻もあった巨漢は見る影もなく痩せ衰えていたが、ニコニコした表情でこれから入院するんだ、と語っていたという。あまり知られていない事実であるが、インドネシア独立戦争やインドシナ戦争をはじめとする戦後の東南アジアの独立戦争は、陸軍中の学校卒業生が多く携わった。それは7年という短い期間で世界を大きく動かした組織と言えよう。